たまごのかせーのラエクセルでーす。惜しかった、惜しかった。今日は、はい、みんなでプロフィール超交換会をしたいと思います。今私たちこう出会って5年になりますけど、なんか今改めて自己紹介することってないじゃん、はい、けど絶対出会った時からいろいろ変化はあるはずなの、うん、確かに。それを知っていこうよっていうことで、あの今回プロフィール帳をみんなに書いていただきましたので、はい、ちょっとそれを見ていこうかなというゆるゆる動画になっております。はい、マイクピー、マイクピー。あなたのことを教えて。平成10年5月6日生まれのお牛座で、血液型は O 型、性格はマイペースで熱しやすくて冷めやすいってよく言われるけど、自分でもそう全くその通りって思うな。特技はカツオの真似で、チャームポイントはクリクリお目目だよ。メンバーカラーは黄色。好きな食べ物はチーズと肉。嫌いな食べ物はトマト。最近納得がいかないなと思うことは、親知らずの隙間に食べ物挟まるだよ。挟まるだよ。なるほどね。まあ、じゃあ一回ここで切ろうかな。うん、あの特技はカツオの真似っていうのだけちょっと引っかかった。バライナいつの間にかこんなに大きく育っていました。時間って残酷ですね。24歳の私からは以上です。ありがとうございます。ありがとうございました。小学生の時にさ、もらったプロフィール帳にこんなこと書いてあったら、ちょっとやばいよ、やばいよ、ね、みたいな。平成10年9月21日生まれのキュートな乙女座。血液型は O 型、うん、性格は元気でボケっとしてるってよく言われるけど、自分では本当にその通りって思うな。特技はハンドボール。チャームポイントはでっかい手だよ。メンバーカラーは緑。好きな食べ物はトマトガリ白米。嫌いな食べ物は大豆だよ。最近納得いかないなと思うことは、胸がでかいレディーがモテる世の中だよ。だよんがちょっとね、余計に辛いよ。切実に書いてみました。無人島で生き残れそうなのはミク。え、なんかアクティブじゃない？あ、確かに。あ、確かにね、うん、カリーうまそう。そう、なんか、うわ、うまそう、カリー。そう、魚つかみに行くし、もし掴みとかに分からへんのか。あの、槍で、こっちは掴みで。え、今両方話してたけど。好きなエクセルの曲、白芸はガチガチのラップを担当した初めての曲だったっていうのもある。確かに、あの雰囲気とかがすごい好き、うん、で、問題の問題のフリースペースですね。めっちゃホリデー。何で休みだったんですか？あ、なんかあのたまたま聞いてたんですよ、車の中で、うん、イエーイめっちゃって聞いてたから、あ、めっちゃホリデーだで、めっちゃホリデーを書きました。ありがとうございました。イエーイ、めっちゃ。やばい。
平成10年4月8日生まれのおひつじだ。血液型は O 型。性格は明るくて優しいってよく言われるけど、自分では超暗い。特技はモノマネで、チャームポイントはセクシーな唇。メンバーカラーは紫。好きな食べ物は卵。嫌いな食べ物はセロリ。最近納得いかないなって思うことは、腰が死んじゃったことだよ。いや、あれ、特技モノマネ見してもらってもいいですか？マイクティッシュ、マイクティッシュ。山田隊長。ああ、まあですか。どうぞ、痛めちまっとる。ちょっとカツオと山田で話してもらうことができる。あ、まあ、私この言葉しか言えない。私もパータイムだから。それしか言えない。寂しいからダメ、マキは適応する気がする。で、ふと気持ちが突然途切れて夜の星空を見上げながら泣く。あ、はい、最後プリースピース。どう頑張ってもなくすのでピアスつけるのやめました。マキにもらったやつだけついてます。わー、いいね。
大人のお友達もプロフィール交換して仲を深め合ってみてください。はい、以上エンジェル